お世話になります、ひとりでございます。先日のイベントレイドで色違いピクシーが高確率で出現していましたね。もう鎧の孤島が配信されてしばらく経ったからか、色違いにもかかわらず全く大きな話題になっていませんでしたが、私は一ゲーム実況者としてちゃんと15匹捕獲しておきました。で、色違いはそれなりに価値があるので野良交換やりたくなりますよね。私はワクワクしすぎて眠れなくなり、多くの人も同じく眠れていないと思いますので、今回は色違いピクシー15体を使って野良通信交換でレアなポケモンをゲットできるか検証していきたいと思います。はい、じゃあ早速やっていきたいんですが、まず前提として、私はそんな知名度はありませんが、以前私と知って好意で交換してくださった方がいましたので、それだと検証にならないため、今回も別のアカウントでねやっていきます。で、今回もまた私が欲しいと思った色違いをね基本的には狙っていこうかなと思います。で、さらにメルメタルとかザルードとかの幻系のポケモンもね挑戦していこうかなと思います。それでは早速一発目いきましょうか。通信交換やっていきましょう。で、今現在ですね14時7分でございますので、なかなかいい時間帯じゃないかなと思います。深夜とかは結構いないんですが、昼は割といるので結構早く交換できるんじゃないかなと思うんですが、ただ先ほども言った通り鎧のことやってる人少なくなっちゃってきてるっぽいんで、ちょっとそこ心配ですけどね。とりあえず見つかったということで、ピクシー出して。色違いじゃないんかい。いや、普通色はちょっと厳しいな。おわー、だまだ。うわ、今日は厳しいのが多いな。あー無理か。あーダメか。ちょっと怪しいな。いや、厳しいのばっかだな。つか1匹多かったわ。1匹減らすとこ持ってるからな。きついな。あー無理か。ダメだな。きついな、きついな。あーダメか。ダメだな、今日は怪しいやつばっかだな。いやきつ。おー、きつい色かい。ダメか。いらないんだよそれは。あー無理無理か。わー持ってんかい。これいいな。いや怪しいんだよな。いやー、いやー、あー怪しい個体ばっかだな。厳しい。いや怪しいやつやめて。いやー、もしかして色違いって思われてないんじゃないの。無理か。おっ、これはいいぞ。わー来た来た来た、よかった。これめっちゃいい 色じゃん。しかもようやく1匹目来ましたね。これだけで1時間以上かかってますわ。ひでー。いや、これ待ったかいありますね。超嬉しいわこれは。ありがたい。しかもちゃんと日本産だしね。ワンチャンもう一回くれんじゃね。お、ちょっと待て待て待て、またくれる。ワンチャンくれ。うわ、またくれた。マジかよ。なんで連続でくれんの。超いいじゃん。しかもこいつもイケメンポケモンだし、しかもちょうど私が持ってないポケモンっていう、そういうところもねめちゃめちゃありがたいな。ワンチャンもう一回いけんじゃね。うわ、カビゴン。あ、しかもこれこの人が捕まえたやつじゃん。これワンチャンいけんじゃね。おお、やばい。この人絶対やばいわ。マジで正宗さんやばいわ。これはめちゃめちゃくれんだけど、しかもまたこれもちょうど持ってないやつだし、ありがてえ。お、3体交換してくれたわ。いや、1時間待ったかいあった。マジでいきなりきつい。つら、怪しい。せめてシャンデラにしよう。無理か。うわー、御三家で怪しくない個体見たことないわ。きつ。無理だよこれ。ちょっと怪しいか、さすがに。うわー怪しいな。ダメだな。むっちゃかっこいいな。ダメだ。お、すごい。来い、ワンちゃん来い。おー来た来た来た。やば、これは嬉しいね。普通にめちゃめちゃラッキーじゃんこれ。やば、初めてじゃね。純伝説色違いは多分。これペリッパーいいな。めちゃめちゃいい色。オッケー、来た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 。ペリッパーいいなこれ。しかもがっつり色違いだし、まあこいつ普通にポケモンとしてはそんなに欲しくないけど、でも色違いはめちゃめちゃいいわ。お、一気にペース上がってきたよ。おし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 。しかも日本産だしこいつも。きついなあ。あーきつい。いや怪しい個体だったね。持ってんかい。うおー、いらない。はぁ、ゼラオラ。あーつれーな。持ってるんかい。はぁ、怪しいのばっかだ。うわー、バイトくん、どういうことだよ。お、サメ肌めっちゃいいじゃん。欲しい。オッケー、来た来た来た。これ超嬉しいわ。サメ肌めっちゃかっこいいし、いや今回結構意外と交換してくれる比率はめちゃめちゃ低いけど、当たりポケモンが多いな。まあリピボだからレイドさんっぽいけど、まあいいでしょこれも。あ、ポリゴンいいな。欲しい、来い、頼む。オッケー、来た来た。いや今回マジでいいぞ。本当にいいレアなポケモンばっかなんだけど、いやここに来てペースも上がってきたし、いやこれは普通に超嬉しいね。またポリゴン来た。うん、きついな。またポリゴンだな。また怪しいやつだ。めっちゃかっこいいじゃん。フーディンの怪しい率高すぎでしょ。どの御三家も絶対怪しいな。あ、こいついけるか。行くぞ。お、来た来た来た。マリルリ、これは嬉しいな。まるっきりの色違いですからね。ありがてえ。おしおしおし。いやーこれはねいいよ。またポリゴンだ。ちょっと怪しいんだよね。いやーきつい。持ってんかよ。いいな、ポリゴンか。また普通のポケモン。おお、めっちゃいいじゃん。うん、こいつ行く？こいつ行っちゃう？おお、来た来た来た。マジか。マジか。これは嬉しいな。地味に持ってなかったな。まあ、おしおし。ニザドンゲットだぜ。いらないな。
まあいらないかな。無理だよ。おお、いいな。いやきつい。ダメだ、無理か。アーマーガーだ、無理か。お三家は怪しいやつしかいねえんかい。ミュウツーか。持ってんかい。こいつ出してきた人初めてだわ。きつい。おお、すごい、初めて来た。いやきついな。いいな、ジラーチ。おお、すげえ色だなこいつ。ジラーチ多いな。これは介護官だ。困るな。いや怪しいな。ダルドいいな。無理か。あー怪しい。マジか、きついな。今日無限大がめっちゃ多いな。いや無理か。ゼラオラじゃ欲しい。頼む、来いゼラオラ。おお来た来た。マジマジで来た。絶対来なかったと思ったのに、2、3回ぐらい断っただろう。なのに交換してくれんの。別にゼラオラいらないんだけど。え、マジでもらっちゃっていいの。ありがとう。しかもこれちゃんと正規のポケモンホームのやつ。まあこれわざわざね、改造で作るほどのポケモンでもないですからね。ゼラオラ何匹いったっていいですからね。オッケー、ラッキー。欲しいけどダメだ、怪しい。怪しい答えだな。ちょっと怪しいんだよな。ミュウツーいいな。おお、いいね、めっちゃいいじゃん。お、来た来た来た。これめちゃめちゃかっこいいじゃん。最高だろ。マジかよ。いやこれは超絶ハッピーだね。普通に爆裂嬉しいわ。ほんと怪しいやつが多い。怪しいやつだ。フーディのドットコム率も異常に高いのよ。あ、無理か。また怪しいぞ。うお、めっちゃかっこいいけど。困るな。このザルゾいいな。きついよ。無理だよね、こいつは。無理だって。頼むよ。普通だな。おお、かっこいい。いいね、これまた欲しいぞ。頼む、来い。オッケー、来た。やった。これ一度持ってますけど、めちゃくちゃ大好き色違いなんで捕まえましたね。おい、もったいねえだろ。おっしゃ、普通にありがたいよこれ。めちゃめちゃいい。お、ゴリランダー、すげえ。ゴリランダー行きたい。オッケー、ゴリランダー来た。初めてだ、御三家で。そもそもドットコム系じゃないやつ初めて見ました。それも交換してくれるっていうね。うわ、マジか。うわ、最高だろこの方。いや無理か、無理か。すごい動きが左右に。えげつねえな、こんな感じだったっけ。いやきついよ。持ってんかい。いらないな。あーダメだ。いやまた無限デーナーだ。イマンコはいらないな。またこいつ。いやー普通リッポか。なんで最近無限大に流行ってんの。いやー普通のやつはきついな。きついな。メルタンか。またポリゴンだね。うん、こいつ持ってんだよね。さすがに無理だよね。ストライクか。持ってんかい。ユンゲラか。ユンゲラいけっかな。おー、いけたいけた。ユンゲラ普通にいいね。普通にありがたい。オッケー、しかも日本産。いやーしっかりちゃんとスプーン持ってるね。スプーンが色違いとかだったらよりかっこいいと思うんだけどね。あ、そっかそっか、進化すんだ、進化すんだ。オッケーオッケー。いやこれは嬉しいな。普通にサプライズみたいなもんだわ。あ、瞑想覚えるのかい。ラスト1体頑張っていこう。あー、また無限デーナーだ。いいやつ来いよ。怪しいやつだったわ。いやドットコムしかいねえのか。介護官はいらねえんだよ。ミュウツーはこれあげるよって言われてるけど、ミュウツーはちょっといらねえんだよな別に。うわきつい。あーきついな。早く終わらせて。いや色黒エルフめっちゃいいじゃん。お、こいつ欲しいぞ。来い、頼む。オッケー、来た来た来た。こいつ欲しかったんだよね。めっちゃめちゃめちゃいい色違いですよねこれ。よかった、これで終われて。おっしゃおっしゃ。レピボーだからレイドさんっぽいけど、まあいいでしょ、普通にこいつ可愛いから。はい、ということでようやく終了いたしました。結果見ていきましょう、ちゃんと。まあ今回良かったのはやっぱり色違いゼラオラですかね。そんな珍しくはないけど、ゲットできたのは大きいですよね。であとこのテラキオンですね。こいつは一応純伝説ですから、ちゃんとね手に入るのはありがたい。あとゾロアークとかもね、ポリゴンとかもね、割とかなりいい部類に入るんじゃないかなと、まあ個人的な意見ですけど思いますよ。で極めつけはこのゴリランダですね。公開やってる人は分かると思うんですが、御三家ってほとんどがドットコム系で、めったにクリーンなやつ出てこないんですよね。しかも日本産ですし、めちゃくちゃ信頼性の高いね個体で、もう大満足していますわ。でね、フーディンのサプライズもあったし、やっぱ野良交換って最高だよな。ということで検証結果、色違いピクシー15体を使って野良通信交換でレアなポケモンはかなり時間はかかるがゲットできるでした。やはり今回もね、ちゃんと一応交換すること自体はできましたね。ただかかった時間は4時間50分ぐらいでございまして、相当に時間かかりました。ただ今回も多分私と分かってないのに、同じ人から3体もね別の色違いのポケモンをくださったので、運は良かったっちゃ良かったんかなと思いますね。純伝説色違いも幻色違いも手に入りましたし、いやもう今回でピクシー好きになりすぎちゃったんで、ピクシーの絵をピクシブに毎日投稿しようかな。Terrorist じゃない。